ヤクザはね、お風呂大好きなの。銭湯大好き。私も大好き。刑務所の中ではほら、あの15分しか入れないでしょ。私は新藤達也です。現在牧師をしておりますが、過去に15年間ヤクザをしております。前科は7班あって3回刑務所に入っています。現在は刑務所から出てきた人たちをサポートしたりしております。今日はテレビや映画を見て、その映像のヤクザがどれだけリアルなのかを評価したいと思います。田中直也本は胸に一物終わりのご様子。ヤクザみたいな女の人はたくさんいますけど、ヤクザのメンバーシップのその名簿に、載っている人は私は見たことないんだけど。今日ここで起きしまって間違いなことだよ、石井の姉さん。アイログがチャイニーズとかアイノカアメリカ人リーダー。ヤクザになるために日本人である必要は全くありません。ヤクザっていうのは国籍とか肌の色関係ないんですよ。これは抑圧されて社会で、日本社会で抑圧されて、弾き出されるような人たちがヤクザの世界で生きてきたっていう、そのバックグラウンドがあるんです。なので中国人だろうが何人だろうが関係ありません。この映画の最大の間違いは、幹部会でこの会議している、ね、中で殺すってことはまずないです。しかも自分の組打ちの中で、もちろん内輪の喧嘩がありますよ。どんどんバンバンのその内輪もめの抗争事件ありますけれども、この場でこういうことはね、5ですね。指爪の文化のことについて、指爪っていうのは、私の指を見てください。爪がないです。私も指爪してます。支払う、償うってことです。代償です。だからこの例えば借金返済ができない時に指で借金返済します。あるいはごめんなさい謝る時に指を詰めます。それが一番大きな使い方です。指の詰め方が違うんですよ。こうやってやってたでしょ。本当はこうだから、手のひらを上にして、ここじゃないのよ。ここから一関節からいきなりこういってるでしょ。ここからだから。でも僕はね、あんなかっこよくこうやってない。私の場合はね、のみとトンカチか、王にしてこう自分でやるときは足で踏むの、足でバンって踏むの、刀をパチンって。ヤクザ、指詰めをするのは現在はヤクザだけです。現実に即しています。8、このリアリティは8です。てめえなぜこんなことをする。俺たちはてめえに何もしてねえだろ。今日の犯人、まあまあ見え、この映画の真田広之っていう俳優さんですけど、なかなか醸し出してます、雰囲気を。ヤクザの雰囲気をね。ヤクザが弱々しく見えたら飯食えないんですよ。だから強がってないといけない生き物です。ヤクザパッと見て、ヤクザの人はヤクザパッと見て分かります。目がね違うんですよ。やっぱ鋭いし、ね、醸し出すんですよね、雰囲気を。この全体で醸し出す。ということで、私の組いた組の人は実際にああいう刀で人を殺してる人もいます。もちろんでも、ね、ああいう刀同士の切り合いっていうのはありません。ほぼありません。今は拳銃です。この映像のリアリティはゼロです。
です。あんた昔言ったよな、男を磨くのが極道だって。なのに喋って密漁して。ヤクザの組織のドラッグの販売は建前上はダメですよ。でも目をつぶってます。ヤクザが麻薬を使用するっていうことは基本的には許されていません。これも建前です。覚醒剤の商売人をしていましたが、自分で覚醒剤に溺れて、そして、覚醒剤でヤクザができなくなりました。その法規制、アパート借りられない、銀行口座作れない。じゃどうせよかったんだよ。死な取られちまうしよ、みんなやめてるしよ、親父あんなだしよ。何も知らねえで懲役ってたおめえが説教されてんじゃねえか。今現代のね、ヤクザがもうね、ヤクザの時代終わりますから。でもう本気で国がヤクザをなくそうって本腰を入れた時代です。このヤクザが人間として生きていく術を全部取られてるんですね。でヤクザがもうできない、ローンは組めない、アパートも借りられないんですよ。だからもっともっとそのアンダーグラウンドな麻薬とかそういう密売とかそういうアンダーグラウンドにどんどん走っていく。そんなの分かっててヤクザになる人います？いないですよね。俺もすいませんでした。綺麗事じゃ飯食えねえんだ。ヤクザがヤクザを辞める、これは非常に難しいことです。もともと入った時に辞めないよっていう意識で入るわけで、ですからよっぽどのことがない限りは自分から辞めるっていうことが言えない世界です。私自身はクビになった。それは覚醒剤にやりすぎでね。そう、33歳の時最後の刑務所を出ました。3回目の服役です。その服役の時代に聖書を読んでクリスチャンになりました。教会に住み込んで助けてもらって、そして今があります。悩むとこだったけど、なんあ、ヤクザはね、お風呂大好きなの。銭湯大好き、私も大好き。刑務所の中ではほら15分しか入れないでしょ。だからね、お風呂ゆっくり入りたいの。お風呂屋さんにも見えない。下着はつけませんから、絶対に。ありえ、刀を浴室に持っていくことがありえません。すぐダメになってしまいます。もちろん日本の法律っていうのは刃渡りといって刃が決まってるんです。刃の長さは決まってて、これ以上の刃を持ってたらもうすぐ逮捕されるんです。だからむやみに持って歩けないです。これはもうむちゃくちゃな映画です。この映画のリアリティ10段階評価マイナス5。You must know that even if you kill me, the Yakuza will never forgive this debt of honor. ギリの世界、わかるかな。ちょっと英語ではね、これ通訳難しいと思うので。恩義、必ず返さなければならない借りのことです。ギリっていうカテゴリーがすごいね。でも難しいね。ギリの文化っていうのかな。ヤクザはギリの世界、ギリっていう世界なんですよ。I know the Yakuza will hunt us down forever, but I bet you can forgive the debt of honor, right? Only if blood has been shed. ヤクザが流血沙汰抜きにギリを返すこと、それはね、ことと場合によります。ケースバイケース。お金で解決することの方が多いと思います。My men must think this was my decision, that you somehow sweetened the deal.
そういうものを密輸するための国際的な活躍はあるかもしれませんけど、海外に行ってどうのこうのってのはあまり、いないと思います、はい。国際的に活躍するっていうのは密輸のことです。密輸する、ね、拳銃、武器、あるいは覚醒剤、麻薬、この今のリアリティは5。有田、ポンはやめ言うとるが聞けんのか。日本人はもうずっと昔から、この映画、この映画自体はもう戦争終結、第二次世界大戦、1945年から50年ぐらいまでの話でしょ。この時代から現在に至るまで日本人の主流のドラッグは覚醒剤です。この映画は基本的に実在したヤクザのヒストリーなんですね。私も子供の頃見てヤクザになったんですよ、この映画を見て。でヤクザをやらなければヤクザをやんなければよかったなと後悔すること、もちろん事務所に行くこともなかったし、妻と離婚することもなかったし、子供が不幸になることもなかったし、だけどもキリストと出会うことで、神と出会うことで、全てが肯定されていく。ヤクザの内部抗争で一番多いのは後目争いなんです。ヤクザがヤクザ同士、組同士で争うことは日常茶飯事です。自分の縄張りを確保するっていうことは大事なことなんですね、はい。時代背景を考えれば、このリアリティは9。毛布干させてくんねえかな。シャバのいい儲け話聞かせてやっからよ。刑務官を買収してやったとは私は思えないんです。この映画って、この映画っていうのは石川力夫っていう実在したヤクザの映画なんです。でこの人は本当に府中刑務所で自殺するんです、飛び降りて。刑務所の中はヤクザはそうですね、3分の1ぐらいですかね。ただ刑務所に対する社会のニーズ、それは犯人が真っ当になるっていうことじゃない、更生するってことじゃん。その更生のために私は働いてるのね。するには私もその一人だし、ヤクザでね、今冷蔵庫だけに恋文もないし、入れ墨も入ってるし、こんな人間がやっぱりまともになっていくね、このことを通してやっぱり日本を良くしていきたいと私は本気で思ってるね。自分も助けられたから、うん。リアリティは6。入れ墨の方の入場は禁止になってる。わしは龍神会の柿沼や。よし、と前で橋かかせてくれたな。この落とし前きっちりつけてもらうまでや。入れ墨が入ってるとプールは使用できないんです。この活動範囲を狭めてしまいます。そして日本っていうのはやっぱりタトゥーは入れ墨はイコールやっぱり犯罪者っていうそのイメージがつきまとってしまうので、なぜかというと江戸時代は犯罪者に入れ墨を施してたんです。あ、この人は前科があるよって入れ墨をここに入れてたんですね。だから入れ墨イコール犯罪者っていうのが日本人の DNA にこの頭のこの中に入ってるんですよね。日本で入れ墨入れてる入れ墨はもちろんヤクザじゃない人もたくさん入れてます。うわ、立派なもんもんね。私も今までずいぶん彫り物見たけど、こんな立派な唐獅子ボタン初めて見たわ。組のダイモンって言ってエンブレムをこう胸とかに入れる
その文化がありますから、このあ入れ墨見て、あこの人はあのどこそこの組だなと分かる人もいます。私の入れ墨っていうのはヤクザの中でもね、本当しょぼいのよ、もう本当ちょっとしか入ってないで、あの痛いの嫌いで私途中でやめたんですよ。だから人に見せるもんじゃないんだけども、あえてこう見せなきゃいけないのは、そのこんなやつでも人生やり直せるんだっていう意味でこの入れ墨を出すことが多いんですね。でも決して見せたくはない。私のは風神と雷神という神様が入ってます。で、私の名前がタツヤドラゴンなので、ドラゴンがちょっと入ってます。私も実はここにボスの名前が入ってますけど、ここで見て、ああこの人が呼ぶんだな、だなというのは分かることがあります。今の映画のリアリティは2です。入れ墨を見せて、そしてそのことでこうお風呂にあのプールに入りませんよって言って、今時ごねる人がいません。そういうことしたら恥ずかしいですよね。どうせ警察呼ばれて追い出されるのに、そんなこと言いません。日本のヤクザはバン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 打ち合うような、あのそのこう打ち合うそういうバイオレンスがしょっちゅうあるわけじゃない。あの打ち合うっていうことたまに昔あったかもしれませんが、そんなにひどいもんではなくて、あの治安がいいですから、あの襲撃する方が一方的にバババッと襲撃して逃げる、その工藤会じゃないけど、基本的にヤクザは一般人をターゲットにしません。あの拳銃を扱うシーンが少ないっていうのは、あの現実問題そのヤクザが拳銃を使うのは抗争事件の時だけだからだと思います。しょっちゅうしょっちゅうあの拳銃ぶっ放すということはありませんから。このような公共の場でなるってことも実際ありました。このシーンのリアリティは3